方で地球にやって一回も終わりだした、ね、そうですね、ちょっと危なかった、逃げ切りましたね、近かったら良かったです、この体勢でホールじゃなくて関節持ってこうってことがまたすごいですね、そうですよね、いやそれにしても多分これホールが来ホールでは試合終わんないですね、あーそしてあー決めたショートで打ち込んだ15分を経過しました、ハンドリはこの15分経過、ひょっとしたらシングル未体験ゾーンなのかもしれません、さあここからどのような自力を見せてくるのか、この辺も非常に興味深いところですけれども、さあロープに振って、強烈にカウンター、ロープの持たれ方がなんか異様でしたよね、そうはいかって言ってましたけど、どうでしょう、 LLPW のマジで、これこういうロープに持たれたというか倒れ方をしたハンドリーとしても珍しいんじゃないですか、そうですね、もちろん初めてですね、あーそうですか、うん、あーっとしかし足を引きずり出してアキレス腱ですが、しかしいや、ホットもまだスタミナ十分残っているのか、もうかけられる瞬間にすぐにロープに逃げます、もうこの独特の緊張感何とも言えません、その顔面が心配ですね、それにしてもおびただしい血がこれおっと DDT ですか、さあホール今度はホールにいった、危ない、やっぱりこういう技は決まらないと思いますね、締め落とすとか、殴り倒すとか、なんかそんなような、あーっと腕不思議か、三角締めっぽいのに持ってってなるほどね、はい、腕を取って、そして首に足を巻きつけて三角締め、あー三角締めですね、あしかし北斗は腕を組んで、捉える北斗、リングのポジショニングはちょっとロープに近いですけれども、そうそう腕も取れますからね、しかしポジションはどうでしょうか、ロープが近いのか、体柔らかいですねやっぱり、なるほど、判定して返しましたね、今度は逆に、あーっと、あー逆肩エビか、あーっとこれもおーっと今度は返し技だ、あーっと逆に危ない、逆肩エビに入りますけれども、あとこれロープレーク取ってないですね、でもこれはもう言葉では何か言い尽くせないようなちょっと気合になってしまいました、ものすごい流血戦、15分過ぎましたね、お互いスタミナもかなり消耗してるんでしょうが、しかしブレンバスター高速度、すごすぎますね、でも打ちでかなり滑ると思いますから、ハンドルも観察がかけにくくなってるんじゃないですか、なるほど、滑すぎるって言いますけどね、滑って食べにくいっていう話もエグいですね、おっとミサイルキックかなんかを狙うんでしょうか、ミサイルキックか、この試合もボディープレスがいっぱいありますからね、あー完璧にヒットした、これも結構ハンドリーはなんかあんまりね受けたことないようなタッチの技かもしれませんし、そうですね、を抑えていますが、レスラーっていうよりは格闘家ですもん ね、技をもらわないことが第一ですよね、もうそうしますとこれ一瞬セーブ戦とまでは言わないですけど、はい、これぐらいのね、あー膝を立てた、西格闘技戦に近いものを感じます、しかしさあ今度はハンドリー何があるんでしょうか、パワーボムですか、あーすごいパワーボムだ、危ない、ものすごい高角度パワーボム、
これ。ホット選手意外と体重軽いですからね、はい、かなり高々と持ち上げた。あっとこれはミサイルキックを狙おうとしたのをホットがかわして、あバックを取って、あっと無駄のスネスロのホールですか、うん、20分を経過しました。ちょっとこのホットの位置がちょっと心配なんですけどもね、これは思わぬ消耗戦、どうかすると短期で勝負が決まるのかなという予想もあったんですけれども、短期か長期かって感じだったんですけど、なるほどね、流血戦はちょっと予想しなかったですね。あっと最上だ、あっと足を引っ張るか、あっとなんとこのまま